と連続で満点を取るための勉強法を紹介していきます。サナエブリは教育コーチをしていますメディアビーコンの内山です。今日は TOEIC リスニングパートで連続して満点を取るためにやっている勉強法っていうのを紹介していきます。以前ですね、私が普段どんなトレーニングをしているのかっていうのをご質問いただいたことがあったので、今日はそれをね、リスニングで関してどんな勉強をしているのかっていうのを皆さんに共有したいなと思って今日の動画を撮っています。今日ご紹介するのが、一旦目標点を取ってからそれをキープするための勉強法っていうのをご紹介しています。実際にですね、990点を取るまでの勉強法っていうのは別途他の動画でまとめています。そちらも気になるなーって方は概要欄にリンク貼っておきますので、そちらもご確認ください。せっかく目標点が取れてもそこで勉強を終わらせてしまうと、どんどんまた英語力が下がってしまうので、普段からできるリスニングのトレーニング紹介していきますので、必ず最後まで動画を見てください。また今日の動画が役に立ったと思った方は高評価、チャンネル登録お願いいたします。また今日の動画の最後にはリスニングのアクセントについての質問に回答しています。じゃあ気になるなって方は必ず最後まで動画を見てください。それではTOEIC満点を連続して取るための勉強法を紹介していきます。 Let's get started。 それでは早速TOEIC リスニングパート満点を連続で取るために実際に私がやっていることを紹介していきます。具体的にですね、リスニング関係でやっていること、主に3つあります。まず、1つ目は、公式問題集の音声を聞くです。こちらも至ってシンプルで、毎朝45分間の音声をですね、聞くようにしています。速度調整とかも一切せずに45分間、初めから最後まで、ディレクションも全部聞くということをしています。で、こちらですね、結構流し聞きになってしまっているんですね。朝起きて、身支度とかをしながら45分間聞くようにしています。なのでですね、しっかりこちらの公式問題集何週もやって、何を言っているのか一字一句分かる状態の音声で毎朝トレーニングするようにしています。新しい公式問題集、また今度出ますが、新しい公式問題集いきなり45分やるってことはしないですね。しっかり復習とか音読をやって、自分のものにしてから毎朝聞くっていう方に移行しています。そんなに同じ音声を繰り返し繰り返し聞いて意味があるのかと思うかもしれないんですが、公式問題集っていうのは、公式のナレーターさんたちが音声読んでくださってるんですよね。同じ英語と言っても、人によって発音の仕方とか癖がありますから、公式のナレーターさんの音声に慣れるためにも毎朝毎朝聞くようにしています。本当にね、繰り返し聞きすぎてるので、最近だと、もう、あ、パート3が始まるから、そろそろ家出なきゃ、みたいな形で、時計代わりに公式問題集の音声使っている、みたいな感じです。続いて二つ目にやっていることは、コーチトレーニングです。コーチトレーニングは、TOEIC より難しい音声を聞いて、TOEIC の音声を簡単に感じるためにやっています。あとはね、本当に楽しいので、コーチトレーニングは毎日やっているんですけど、具体的にどういうことをやっているかというと、初めての音声を聞いて、理解度を確かめるということをしています。初めての音声は、まあ、新しいね、TOEIC の教材であったりとか、あとは、ニュース、ポッドキャスト、YouTube の動画、映画とかの音声をですね、パッと聞いて、どれくらい理解ができているのかっていうのを確認しています。で、こちらどういうふうにやってるかというと、TOEIC の問題数とかであれば、普通にね、音声聞いて問題を解くという形をとっていますが、それ以外のものはですね、まず音声を聞いて、どれくらい理解できているのかっていうのを確認します。実際にはね、ちゃんとスクリプトがあるものを選んでリスニングするようにしているので、最終的にスクリプトを見ながら音読をして、自分のトレーニングをしているんですね。こちらのコーチトレーニングやる上で意識していることは、スクリプトがしっかりあるものを選ぶというのと、音声のトピックが偏らないようにするです。スクリプトがないと正解がわからないので、自分が聞いてちゃんと理解できているのかっていうのが判断できないので、スクリプトがあるものっていうのを選ぶようにしています。さらにですね、トピックは本当にいろんなとこから取ってくると、好きなものに偏ってしまいがちになるんですね。なので、私は、ポッドキャストと YouTube で全然興味がないニュースを集めているチャンネルとかに登録をして、まあそのね、ポッドキャストあるいは YouTube を見る日っていうのをしっかり決めて、全然興味がないトピックでもしっかり聞けるのかなとか、興味がないジャンルだと新しい単語とかもどんどん出てくるので、あ、これ新しい単語だから覚えようとかって形で工夫をしながらコーチトレーニングを進めています。と
して最後にやってるのが問題演習です。一つ目と二つ目のポイントはですね、結構トレーニング重視なんですね。こちらは毎朝毎晩回していってるんですが、問題演習はもうお休みの日にですね、しっかり時間をとって問題を解くようにしています。990点を目指して勉強していった時にはですね、先読みの調整とか問題をどううまく解いていくかっていうのもすごく大事だったので、問題演習の比率がもう少し多かったんですが、今は安定して取れているので、週に1回2回しっかり問題演習の調整をするだけで済んでいます。まあ、こちらはね、公式問題集2時間で模試をやったりとか、リスニング45分で通してやったりとか、あとは新しいね、問題集とかに調整して、新しい問題でもしっかり問題演習できてるか、問題をね、自分のリズムで解けているかっていうのを確認するってことをしています。全くね、問題を解かないと、やっぱり本番でいきなり解くとですね、先読みのリズムとか狂ってしまう時があるので、定期的に問題を解いて、で、毎日トレーニングを続けていくという形をとって、今のリスニング力をキープするようにしているんですね。以上、トイックリスニングパートで連続して満点を取るための勉強についてでした。それでは最後のまとめです。最後のまとめの前に一つだけお知らせございます。 ピーコイングリッシュコーチングでは公式 LINE にてトイックに役立つ情報をまとめた特典を配布中です。ぜひお友達登録をお願いいたします。詳細は概要欄のリンクご確認ください。それでは最後のまとめです。今日はトイックリスニングパートで連続して満点を取るための勉強法について紹介していきました。まず一つ目は毎朝公式問題集を聞くですね。こちらはやっぱり公式のナレーターさんの音声に慣れるためにも毎朝必ず45分間聞き流ししています。で、聞き流しになるのでこちらは十分理解した音声ですね。そして二つ目の勉強法がコーチトレーニングです。まあ、トイックの新しい問題集であったりとか、 YouTube、ニュース、ポッドキャストなどで新しい音声をピックアップして、トイックの音声より早い音声を聞いてリスニング力向上に努めています。こちらはですね、しっかりスクリプトがあるものを選んで、あとは好きなトピックに偏らないように毎日いろんな音声を聞くようにしています。そして最後の勉強法が問題演習ですね。問題を解かないでトレーニングだけしていても本番でちょっと調整が狂ってしまうので、必ずお休みの日には、まあ、模試を解いたりとか、新しい問題集の問題を解いて先読みとか問題を連続して解く感覚というのを確認しています。ピーコイングリッシュコーチングでは公式 LINE にてトイックに役立つ情報をまとめた特典を配布中です。ぜひお友達登録をお願いいたします。詳細は概要欄のリンクご確認ください。またリーコイングリッシュチャンネルではトイックや英検、英会話などの英語学習に役立つ情報を発信しております。今後も英語学習に役立つ情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録お願いいたします。また高評価コメントいただけますと励みになりますので、よろしくお願いいたします。さらにトイックや英語に関しての質問はコメント欄にて募集中です。それでは最後の特典コーナーです。特典コーナーではこれまでの動画のコメント欄でいただいた質問に対して回答していきます。今日いただいた質問はスパボーロマリーさんからいただいた質問です。イギリスとオーストラリア人の発音が苦手です。いい対策法はありますか？という質問でした。まあ、こちらね、よく聞かれる質問なんですけど、まあ、イギリス発音とかオーストラリア発音って聞き取りづらいですよね。なので、一番は公式問題集の音声で慣れるということが大事です。イギリスの発音でも本当にいろんな発音があるんですよね。イギリス内の地域によっても発音が違うんです。なので、公式のナレーターさんのイギリスの発音になれるということがすごく大事です。ですから、公式問題集、イギリス人とかオーストラリア人の音声を何度も聞いて、一緒に音読をして、その人の発音になれるってことが非常に大事ですね。こちらはですね、何か一個対策をしたら、すぐに聞き取れるようになるっていうことはないので、ちょっと大変なんですけど、まあ、しっかりですね、その人の音声になれるということがポイントになります。以上、特典コーナーでした。最後まで動画を見ていただいてありがとうございます。Thank you for watching, and I will see you next time. Bye bye!